ぎこちない手つきで抹茶を体験しているのは、中央アジアの国カザフスタンからやってきた一行。福岡を訪れた目的は、一行がやってきたのは福岡市の元寇資料館。13世紀、当時の元が2度にわたり日本に攻め入りました。その際、カザフスタンの人々も元の軍隊に加わったとされています。そこで一行は自らの国の歴史を詳しく学ぼうと、元寇の舞台福岡市にやってきたのです。続いて訪れたのは、箱崎宮にあります敵国降伏の文字。これは元による1度目の襲来と2度目の襲来の間に相手国の降伏を願って奉納されたものです。箱崎宮は当時の戦場にも近く、元寇の名残が数多くあります。一行は普段入れない宝物殿も訪れ、当時の戦いを描いた絵巻や元の軍隊が使っていた弓などを見学しました。Я хотел бы в конце сказать, что вы должны учиться прощать друг другу, прощать. 一行は今後、自らの国のルーツをたどるため、韓国やアメリカなども訪れることにしています。